あ、桂さんからも来てる。あ、ズラは十分出てるだろう。サンタの会、外でずっとスタンバってました。知るか。出るタイミングがなかったんだよ。あの時は人数多かったし、悪いことしたある。他にもいっぱい来てますね。やっぱり堅ぶつければ九兵殿の会、外でずっとスタンバってました。やっぱり九兵殿がいたら俺はいりません。かぶってねえっつってんだろ。てめえはただの電波バカだろ。おい、こいつら舐めてんだろ。こんなんだったら中崎バカップルの結婚報告の方がまだマシだぜ。銀さん、他にも結婚報告送ってきてる人いますよ。結婚しました。おたえ、お先にごめんね。誰かだ。銀さん無駄です。大量に送られてきてます。何勝手な真似してんだ、あのメス豚。不自然すぎるだろ。首から下別人じゃねえか。なんかお祝いの年賀状が届いてるね。結婚おめでとう。罰つかないよう気をつけてね。ケツの穴、あいつ何してくれてんだ。どうやらすでにあちこちにばらまかれてるみたいやろ。明けまして、結婚もおめでとう。つくよが末永くお幸せに。銀さんが結婚したって聞いてから、つくよ姉の元気が。末永く幸せに。去年は世話になった。女房を泣かせるなよ。末永くお幸せに。なんかややこしいことになってんですけど、これ後半明らかにつくよさんが隠蔽工作を行ってますよね。猿どもからもお祝いが来てるある。おめでとう。子供が一緒の学校に行けるといいね。なんだ、飛び越してんだこりゃ。そっくりでしょ。じゃねえよ、完全に新八くんだろこれ。おいおい、こっちもあちこちばらまかれてるみたいだぞ。いつも応援ありがとう、キビヨンコ。ゴリさんとお幸せに。お母ちゃん、しかも重くそ勘違いしてんだけど。見ろ、野牛家からも。ゴリラぶっ殺す、ゴリラぶっ殺す、近藤ぶっ殺す。おい、九兵衛さん隠蔽しなきゃいけないとこは丸出しだよ。殺意丸出しだよ。銀ちゃん、ズラからまた来てるある。なんで、まさかあいつまで誰かと結婚とか嘘吹いてんじゃん。式場の外でずっとスタンバってました。何してんだこいつは。どこまでスタンバってんだよ。あるわけねえだろ。つうかハガキ来てから言っても遅いだろ。おい、こいつらめんどくせえから後にしよう。まともなやつから返事書いてこうぜ。